い、お疲れ様です。2021年4月雑貨販売事業部3アワードを開催します。まず3アワードについて簡単に説明します。3ヶ月ごとに開催しているセミナーと表彰式を合わせたようなものです。で、頑張っているお店、スタッフにスポットを当てるためにまずやっています。で、次ですね、良いとされていることの基準の再確認、そして最後、良いところを共有理解し、というかですね、パクって個人と店舗の成長をということを目的にやっております。はい、これ毎回言ってるんですけれども、良いポイントの真似や改善してほしいポイントを明確にして行動に移してほしいです。なので、単純な表彰式というふうに捉えないでほしいです。先日ですね、ガジュマルの南沢さんがポップでイオンの全国の優秀賞を取ったことをお伝えしました。これはたまたま取れたわけではありません。まあ、元からですね、スキルはあったとは思うんですけれども、一番記憶に残っているエピソードはアワードのポップのコンテストの好評を見て店内のポップのキャッチコピーを結構な数書き換えたっていう風に言ってたんですよね。それがすごく記憶に残ってます。つまりアワードのセミナーの内容をスキルアップに生かす行動に移してくれたっていうことです。本当に素晴らしいですね。はい、このように3アワードは成長につながるヒントが凝縮されております。ただ動画見ただけでは本来の目的は達成されないので、この動画を見た後にやるべきことを箇条書きにして書いてみてほしいです。そしてそれをぜひ実践してほしいです。では今回の表彰項目です。全部で10項目ですね。早速始めましょう。まずは四半期の皆勤賞です。ご覧の19名の皆さんです。おめでとうございます。続きまして永年金属賞です。永年金属はガジュマル南沢千里さんです。おめでとうございます。続いてディスプレイコンテストです。今回のテーマをギフト提案というふうにさせていただきました。ディスプレイコンテスト優勝はガレージマーケットです。おめでとうございます。ではディスプレイコンテストの公表です。まず一つ目ですね、独自のらしい提案があるということです。ガレージらしい商品がバーンとアピールされていますよね。2つ目、プライス明記、どっからどう見てもですね、いくらか分かるような感じで書いてあります。これいいですね。3つ目、ボリューム感、ドーンとボーンと積んである、これいいですよ。4つ目、パッと見の一押し感ですね。これ写真からでもですね、どっからどう見ても一押しであることが分かるような迫力で売り場作ってくれています。ぜひ真似していただきたいなというふうに思っております。はい、でギフト提案に対する考え方や実例をまとめたマニュアル動画ですね、公開してますので、必要な時に繰り返してみるようにしてください。根本の考え方がずれると全く違うものになってしまいますので、一度見た方でもパッとですねポイントを思い出せない方は復習するようにしましょう。続いて、ポップコンテストです。今回のテーマは素材だとか、成分だとか機能だとかですね、その辺をアピールするポップという風にさせていただきました。ポップコンテスト優勝はガジュマル南沢千里さんです。はい、さすがですね。はい、まずですね、好評です。この写真を見てください。チャムスのウィンドブレーカーのポップなんですが、まず一番最初に超軽量ってドーンと書かれてますよね。こう書いてあると思わず手に取ってしまいたくなりますよね。本当に軽いのかなって。そして写真をうまく使ってパッと見ではわからないパッカブルっていうことをちゃんと伝えてくれています。で、このポップがないとただのウィンドブレーカーに思われてしまうかもしれませんよね。このポップにはへーとか、あ、そうなんだって思ってもらえる情報がちゃんと書いてあるんですよね。つまりこれはポップマニュアル動画で繰り返し繰り返し言っている価値がある情報をしっかり伝えられているっていうことですね。で、冒頭でもお話ししましたが、ガジュマルではこの好評をポップ改善に生かしてくれています。成長し続けているのはこういう行動があってこそだと思っております。続きまして動画コンテスト、今回はマニュアル動画というふうにしました。動画コンテスト優勝はガジュマルです。おめでとうございます。では実際のガジュマルの動画見てみましょう。お疲れ様です。ギフトシーズンまでに覚えたいリボン巻きのやり方です。さあ早速やっていきましょう。まずは横巻きです。横巻きは普段のラッピングのリボンの縛り方と変わりません。ロール付きで巻くときは右側にロールを持っていきます。箱物はリボンが緩みやすいので、1回目の前結びを箱のへりの部分で縛ると緩まず綺麗に結ぶことができます。輪を作りリボン結びをしていきます。形を整えて中央にリボンを持ってきたら切って調整します。これで完成です。次は縦巻きです。例
縦巻きは前結びの回す方向が横巻きと異なります。まずリボンの端を上から下へぐるっと一周させます。右側のリボンを下からくぐらせて左から右へ持っていきます。この時右手のリボンが裏面、左手のリボンは表面を向いているようにすると綺麗に結べます。横巻きと同じく箱のヘリでキュッと締めてからリボン結びをしていきます。ここは普段のラッピングのリボン結びと同じで大丈夫です。形を整えてリボンの位置を調整してリボンをカットします。これで完成です。大きい商品には19ミリの太リボン、小さい商品には10ミリの細リボンと、商品の大きさに合わせてリボンを選びましょう。はい、いかがだったでしょうか。この動画の良かったポイントを解説します。まずですね、静止画、つまり写真ですね、それとテキスト、文字、それと動画の効果的な組み合わせが上手でした。で、次、動画が実際の目線、ラッピングする目線で撮られているのがすごく良かったです。で、次ですね、一番大事なのが伝えたいことのシナリオを作り、それをベースに動画を作成しているっていうポイントがすごく良かったと思います。おそらくそのように作ったんじゃないかなっていう構成になってましたね。本当にやっぱり言いたいことをちゃんとまとめて、そっからスライドだったり、まあスライドじゃなくてもいいんですけど、動画作っていくっていう構成がやっぱり素晴らしく分かりやすくなるコツですので、でこのマニュアル系の動画っていうのは本当に今後もどんどん作っていきたいんですよ。で、自分には動画が撮れないとか、そうだな、スライド作れないっていうふうに思うかもしれないんですけれども、そのシナリオ、言いたいこととか文章でまとまっていればそれだけでも十分で価値がありますので、どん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 参加する人が増えてくれれば嬉しいなというふうに思っております。で、次、動画のメリットです。これも毎回言ってることなんですが、かなり大事なことなので繰り返しお伝えします。まず情報量が多いこと、次、繰り返し見れることで、共有も拡散も簡単であること、リモートでの教育もできちゃうことで、資産になること、これからより求められるスキルであることで、集客につながるツールになりうること、たくさんメリットがあります。なのでこのね、アワードも動画にしているんですよね。同じタイミングで集まれたらその方がいいかもしれないんですけれども、より多くの人に見てもらえるように動画にしております。続いて、ベスト導入提案賞です。ベスト導入提案賞は、はい、ガレージマーケットの堀畑千秋さん、ガジュマルの水崎美沙さん、ナチュラルハイ長山の山本若菜さんです。おめでとうございます。導入提案ですね、これ今後大事にしていきたいです。まあ、より大事にしていきたいということなんですけれども、はい、これも毎回言ってますが、改めて説明させていただきます。新商品のスピーディーな導入は雑貨屋さんの売上アップに必須です。これはずっと変わりません。皆さんの欲しいとかですね、いいなって思うことですね、そう思ったきっかけが何かしらあるから提案してくれてると思うんですよ。それごとですね、提案して販売するっていうことの方が面白いし、価値がある売り場ができると思っております。売り上げももちろんなんですけども、自分が欲しいと思う商品がたくさんあるお店の方がやっぱり面白いなっていうふうに思いますので、それをですね、自分の好きだとかですね、こだわりを提案して、価値伝えて共感してもらって買ってもらうっていうことは、今後雑貨屋さんに求められることと思います。差別化になると十分思います。で、毎月ちゃんとジャッジ、フィードバックするようにしていきますので、バイヤーさんもですね、できるだけいい商品はどんどん導入につなげていってほしいなというふうに思っております。続いて、覆面調査です。覆面調査最優秀店舗はナチュラルハイ北見です。おめでとうございます。続いてですね、覆面調査個人関東賞はナチュラルハイ北見雪田めぐみさんです。おめでとうございます。はい、今回のナチュラルハイ北見の受賞は本当にですね、めちゃめちゃすごいです。なぜなら、調査期間である3月ですね、この期間にナチュラルハイ北見は過去最高売上を更新しながら、しかも満点での受賞です。で、人参売上1万2000円を超えています。これはですね、いいか悪いかって何とも言えないんですけども、これ以上いくとサービスレベルが下がる危険性があるという、ちょっと限界値みたいなところなんですよね。でもそれを
達成しながら満点ってめちゃめちゃすごいんですよね。そして雪田さんの対応、これへのコメントもパーフェクトなことしか書かれてませんでした。しかも今回で3連覇です。本当に非の打ち所がありません。素晴らしい。で、覆面調査に関してです。良かったところすごいねっていう風なフィードバックに使ってください。特定のね、個人を責めるような、あんたのここがダメだったから今回悪かったねみたいなことはね、やめてほしいと思っております。で、別途ですね、調査票は共有しますので、そちら詳しいことはご覧ください。続きまして、新人賞です。新人賞は、ナチュラルハイ長山、山本若菜さんです。おめでとうございます。新人賞の山本さんですが、確か昨年10月入社のスタッフさんです。現在は長山とたまにガジュマルでも勤務してくださっています。先日発表されたサービスオブザイヤーでは、長山は全国的な賞を受賞したんですけれども、それを対応していたのが入社したばかりの山本さんでした。これは本当にすごいことですね。で、現在はどんどん新しい業務を覚えていただいている最中ということで、これからもどんどんいろんなことを吸収して、旭川の中心的存在になってくれることを期待しております。おめでとうございます。続きまして、優秀スタッフ、それから最優秀スタッフの発表です。まずは優秀スタッフはガレージマーケット堀畑千秋さん、おめでとうございます。はい、堀畑さん、ガレージマーケットの堀畑さんですね。かなりのベテランさんです。ガレージをずっと支え続けてくれています。ベテランさんならではの気づきも多くて、新人さんが多いガレージで本当に頼りになる存在です。毎月のですね、勤務月報もおそらく一度も提出し忘れないんじゃないかなと思っております。優秀スタッフ受賞おめでとうございます。はい、続いても優秀スタッフです。ナチュラルハイ長山、島田さやさん、おめでとうございます。長山の島田さんですね、以前働いていてくれたスタッフさんで、昨年の年末にカムバックしてくれたスタッフさんです。特に12月のね、繁忙期、長山は島田さんがいないと多分成立していなかったと思います。本当に救世主と言っていい存在です。長山には新参が多い環境ですので、これからも知識と経験を生かして、教育、それから店長副店長のサポートをお願いします。おめでとうございます。はい、そして最優秀スタッフは花北美、伊藤真香菜さんです。おめでとうございます。はい、花の伊藤さんですが、どんどん新しい業務が増えて、成長真っ最中ということです。先日ですね、移転もあって忙しさも増している中、新しいことを覚えていくことは結構ね、なかなか大変かなと思うんですけれども、勤務月報からも毎月のように成長が分かる内容を提出してくれています。社内が一番ベテランさんが多い花北見の中で、自分がどうすれば貢献できるかをちゃんと考えてくれているんだと思います。本当におめでとうございます。はい、なぜ評価が大事かっていう話です。これもですね、毎回言ってるんですけども、すごい大事な内容なので今回もお伝えします。まず評価する側はちゃんと見ていないといけません。そして評価される側は自分の行動をちゃんとおさらいしてアウトプットすることで成長につながります。これ本当です。はい、そして難しいけれども一番大事なコミュニケーションです。で、最後、お互い見てない、よくわからないが人間関係の破綻の第一歩、こうならないようにですね、ちゃんと大事に評価っていうものを取り組んでいきたいと思っております。で、さらに勤務月報をちゃんと出しましょうっていう話です。業務時間内で時間を取って提出をしてください。よろしくお願いします。店舗運営四半期、店舗 MVP、 今回も資料を提出していただいて、その評価ということです。はい、店舗 MVP はガレージマーケット、おめでとうございます。ではガレージマーケットの資料の良かったポイントを解説します。まずは変化、これが分かるのが良かったです。はい、この資料を見てください。で、以前がどうで、行動した結果どのように変化したっていうのが分かりやすく解説されています。続いて良かったポイントは成長。売り場全体の責任者の山田さんは、よりガレージらしい小中高生のギフト提案という一歩進んだコーナーのコンセプトを作り出しました。そして高橋さんは具体的なプチギフトを作成するということをやってくれています。今までやってきたことにプラスアルファの取り組みのあることから成長が感じられます。そして最後ですね、良かったポイント、チャレンジ。チャレンジの面ではインスタのことが説明されています。継続することでフォロワーの増加だけはなく、集客や売上にもつながっているので、本当にすごいなっていうふうに思います。まとめると、変化、成長、チャレンジ、こういった内容が中心になることが望ましいです。反対に、これはねちょっとダメだよっていう例を挙げます。1つ目、単なる結果報告。2つ目、後からつけた日記のような内容。3つ目、ルール無視。ちょっと今回も具体的には言いませんけども、ありました、資料の中で。
資料作りのおさらいです。これ毎回言ってるんですけれども、まだ徹底されていないので今回詳しくは説明しないので、わからない方は動画を止めてですね、じっくり見て読んでみてください。で、自分の資料と見返してみて、あ、ここ違うなってちゃんと発見してください。振り返ってください。で、フォーマットもご覧の通りです。これも、ね、実際に比べてみてください。どんだけ違うかっていうのがわかるかと思います。次回の資料ですね、この作り方で言ったらよりシンプルに作れますんで、これに沿ってやってみていただけると分かりやすい資料ができるかなと思いますので、よろしくお願いします。はい、いかがだったでしょうか。はい、3アワード、実はそれぞれの成長につながるヒントが凝縮されているというふうに書いてますが、本当にですね、この動画見た後にやるべきことを箇条書きにして、それを実践していただきたいと思います。見るだけでは意味がないですので、ガジュマルのポップみたいに必ずやれば成果につながります。はい、それでは2021年4月雑貨販売事業部3アワードでした。よろしくお願いします。